はい、神チューブの神の伊藤です。今回はですね、こちらですね、新エヴァンゲリオン劇場版スーパープレミアムフィギュア四季並みアスカラングレーということで、新規造形なんですよね。今まで結構ね、この再導入っていうのがこのエヴァのね、スーパープレミアムフィギュア多かったんですけど、今回なんとこのアスカ新規造形となっておりますね。そして皆さん見てほしいですけども、この腰につけているこのポーチ、どうですかこれ。これね、新エヴァンゲリオン劇場版の方でね、この冒頭ですよね、冒頭でアスカがつけてたこのポーチなんですけどね、これ実はね、エヴァンゲリオン新劇場版9のラストではね、このアスカがこのポーチつけてないんですよ。そこからね、この新エヴァンゲリオン劇場版の冒頭のこの、ね、このウエストポーチがつけてたわけなんですけども、これどのタイミング話も長くなってしまったんで、行きましょうか。もうね、カメラの画角も変えたんで、この話が長い間に。行きましょう。まずね、これね、見てほしいんですけど、橋渡し設定ですね。もう、お大使さんのいつものね、橋渡し設定になりますんで、果たしてね、この外側のこの、あのバーがね、どう悪さをしてくるのかというところなんですけど、まずはね、どっちにしても、横を向けたいですね。いつも通り。横にして横はめ。これがね、やっぱりね、あ、やべえ、あ、当たった。これやばいか？大丈夫か。はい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 。おーいほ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 い、いいですね。はい。まあ、今回もね、トウさんにあのちょっとね、またご視聴いただこうと思うんですけども、まずこれ横にした方がいいですもんね、まず。はい。じゃあ今度あれね、奥側の手前で左で書いて。そうですね。15番のお客様。ね、僕はね、最近ちょっとね、クレーンゲームまたねやり始めてるんで。これいいですよ。バイトミカウンターまでお越しくださいませ。ああ、いいじゃないですか、いいじゃないですか。でこっち売りますね。そうですね。さあ、うまいこと言ってますね。なんとかこれではめたいですね。はい。さあ、それで。おお、いいですね。うまいですね。いや、僕もね、だいぶね、うまくてましたよ。はい、はい、行きましょう。おで、パターンですね。あの隙間に入れて、三角の。さあ、400円。これで、なんとか、横はめに持っていきたい。あ、やばい。調子しちゃったな。でもいいか。あ、これ、かかんないですね。はい、はい、はい、はい。ま、今のはちょっと愛嬌ってことで、行きましょう。はい、行きましょうね。もう一回ここに出ますんで、あ、落ちてたかな、いいじゃないけどな、いいじゃないけどね、はい、ああ、いいです。ここでワンチャン落ちないですか、これで。はいはいはい。とりあえずじゃあこうなったんで、次はね、こうパカッとね、パカッとここですね、パカッといきましょう。奥ですね。どうした、お父さん、僕上手くなりましたか。上手くなったんじゃないですか。あ、本当ですか。じゃあこれでオッケーいきますね。はいはい。さあ、あ、やばい、これ失敗ですね。はい、これ意味ないですね。はい、これ意味ないですね。これカットですね。行きましょう。さあ、今のでバーだったんで、もう一手前なんですよね。こんなもんじゃないですかね。ねじれてくるんで、基本。はいはいはい。え、いいんじゃないですか、これ。どうですか。上がりましたね、上に。奥のバー、またいだ方がいいんじゃない。あ、また、あ、そうですね。左を奥に入れて、はいはいはい、右を手前に入れる感じ。左を奥に入れて、そうですね、わかりました。できるよね、これ、手前をさ、右にした方がよかったんじゃない。はい、あー、なるほど。うまいですね、はい。もうちょっと寄せる。上がらんね。上がらないですね。へえ、なるほど。どうすか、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 どうすか。カードつけましたか。どうすか。おっ。はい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 。ちょんってね、これね。チョンですね。チョンでチョンじゃないですか、これ。いきますね、チョンでチョンでいきますね。チョン、チョン。さあ、これで落ちるか？
どうだ、変わってないですね。だけど、はい、うわー、はい、うわー、これは運ですね。これダメですか？これ OK ですか？ OK ですか？ OK ですか？マジですか？あ、すいません、これ OK ですか？こっちに来てるんで、ありがとうございます。なんか、5トン、最後ちょっと落としていいですか？皆さん欲しいですよね、そういう絵が。じゃあ行きますね、はい。やりましたよ皆さん、ちょうど1000円で、アスカ手に入れましたね。はい、もうこれね、新規造形なんで、僕もねこれかなり欲しかったし、先月とね11月のあの綾波で過去歌唱ですね、あれと一緒に並べて飾りたいなって思いますね。まあもちろん皆さん、これもうゲームセンターに導入してばかりなので、皆さんもぜひともゲームセンターに見られた時にはゲットしてほしいなと思いますね。はい、まあそんな感じで今回は新エヴァンゲリオン劇場版スーパープレミアムフィギュアスピラミアスカランドでなんとか1000円でゲットしてきました。はい、最後までご視聴ありがとうございました。神チュームの神の伊藤でした。よろしければグッドボタンと仲良くなるためのおまじないよろしくお願いします。これ可愛いですよね、本当。もうウエストポーチついてるのがまさにこの新エヴァだなって感じで、ぜひともね皆さんゲットしてほしいと思いますね。